ばいいんですか？ではスポーツの秋ということでお年寄りと一緒に体を動かすのはどうじゃ。まずクリアケースを任意の場所に置いてピラミッドを完成させるのじゃ。何してんの？あとはそこに入ってもらえば完成じゃ。なんで寝てんだよ。とってもお年寄りファーストなピラミッドなんですね。その通りじゃ。マキちゃん、色がスケルトンでかっこよくて孫にも好評です。なんだよこのインタビューは。もしかしてこれって担当お値段1万円。ご注文お待ちしております。